っしゃ。使用時間どれだろう。まあ15分ぐらいでね完成しました。ありがとうございます。というわけで今回は初めての炊飯、まあ初めてでもないんですけど炊飯をしていきたいと思います。ちょっと米をね今回はどんぐらいかわかんないですけどいちごぐらいどんなもん結構量多いかなこれ。どんなもんなんですかね。こんなもんかな。十分だ。よし本当わかんねえけど。あとは水を水をね開けていきたいと思います。よいしょ。こんなもんかな。これもねちょっと噛んでういもうちょいかもうちょいやな多分。こんなもんか。よいしょ。十分だ。 OK だと思うぜ。で、10分浸します。10分後。で10分経ちましたので火にかけていこう。そうね、火にかけていこう。よいしょ。慣れてないびっくりした。はじめチュルチュル中パッパかな。こんなもんでね。隣ではミートボール、例のミートボールねを作っておかずにして、あとご飯は焼肉とかをねやっていきたいなと思ってます。じゃあ作っちゃおう。はい、ミートボールが出来上がってしまいました。まあさ当たり前なんですけど、まあいただきます。お酒のあてにしようかな。食べちゃうね。いただきます。うまい。うまっ。やっぱうまいわ。湯気が出てきました。これどうなったら成功なんだろう。わかんねえこれ出なくなったらかな。まあやってみます。でもねこれなんかあれらしいです。くつくつ止まったら本当はなんだろう逆さにしなきゃいけないらしいんですけど、してなかったんで今ドーン。やべえ、この匂いが匂いがねもうね焦げてますよね完全に。なんかおこげなのかな。まあこれであと10分10分待ってみて
完成を見てみるという感じで、はい、行きたいと思います。スーパーで買ってきた栗、見えますかね。柔らか豚生姜、飛騨岐阜県産。これちょっと飛騨牛のねが安く、肉がね安く売ってたんで、こいつを使って料理していきたいと思います。Here we go。 よいしょ。あれっさ最高です。あ、すみません、ありがとうございます。たまにおろしてくれって言ってめんどくさいんで、じゃあめっちゃさばい込んで間違いない。ありがとうございます。というわけで、今これわかりますかね。多分ね、イワナかなの、刺身です。これうまそう。いただきます。うまっ。もうこれいらんやん。他の俺の今日持ってきた、見えんかな。見えんかな。もうちょっとこの辺でいい。もういいね。いらんやん、俺の持ってきたやつ。いらんやん。あとご飯がどうなったか。ということで乾杯です。いただきます。よいしょ。どうだ、できているのか。ちょっと怖い。熱いのか。シャバシャバなのか。おう、オッケーオッケー。完全に焦げたね。そして結構な量。お焦げがすごい。これもうそこがすごい激焦げ。でもまあ、ご飯としてはちょっと硬いかな。水が足りなかったかな。多分水だな。完成でちょっと前やね。米でしょ。出てるね、米でしょ。刺身でしょ。で、もういいよね、多分。いいね、最高だね。もうこれ大丈夫でしょ。これいいでしょ。今日の夕飯。はい、ということで今日の夕飯これです。じゃじゃん。米と生姜焼き、豚の生姜焼き、もう多分大丈夫ね。あとはさっきいただいた刺身をいただきました。はい、それでいただきます。
よいしょ。ですね、ちょっともう炭の火も消えてしまったので寝ようかな、寝てやろうかなと思います。よいしょ。ライトが眩しい。よいしょよいしょ。こいせお、あったかいな。あ、ランタンのね熱がこもってだいぶ暖かい。ありがたい。よいしょ。それじゃあ皆様おやすみなさい。逆だ。